フルは今回は YouTube にてく。しゃみをやっていきます。で、両鼻にこの綿棒を突っ込んで、くしゃみをやってくださいということで、やっていきたいと思います。出るのかな？くしゃみじゃないわ。綿棒でやったことないから。